運命の甘えに頼ってるんですか？団地で稲です。赤きレンガに最強の大地の子供を授けてやります。今回は資本主義の力を行使します。これを包むのはラップではありません。古の天然ラップです。課金した土で完全に封印します。さあ、炎の精霊との契約です。お肉をドーン。やはり金で買った土と肉は裏切りません。アルミホイルは偉大です。